ちょっと。ちょ、待て。金で人が幸せになれるんだったら、俺が君を幸せにできるのかな。え？どうして避けなかったの？どうしてだろう。なんとなくあなたならいいかなって思っちゃった。あなたはどうしてキスしたの？なんでだろう。でも5年ぶりだよ、こんな気持ちになったのは。別れた恋人の話？でも振られちゃった。本当に？どうして？さあ、あの頃俺にお金がなかったからかな。おうおう、見せつけてくれるじゃねえか。俺たちにもサービスしてくれや姉ちゃん。また柴田組か。
あんたらも懲りないね。だと？なめた口聞いてんじゃねえぞ。柴田のこと分かってて喧嘩売ろってのか。そうだそうだ。柴田組のことならよく知ってますよ。東商会の直系って肩書き振りかざしながらも、二次団体の中じゃ常に末席に位置する万年窓際族だ。おこら、なんだとこのガキが。予定にはなかったが構わねえ、ぶっ殺してやる。少しは楽しませてくれ。実は昔俺さ、新井さんに助けられたことがあったんだわ。え、秋山さんが新井の兄貴に？ああ、
ところでお前、俺が昔ホームレスだったって話は知ってるか？ええ、まあ噂程度に聞いたくらいですが。本当だったんですか？実は俺ホームレスになる前な、東都銀行通銀行で働く普通のサラリーマンだったんだ。え、秋山さんが銀行員？ああ、今から5年くらい前の話だ。6年くらい前までの俺の人生は、綺麗な階段を汗一つかかずに登るような順調なものだった。東都大の法学部を卒業、東都銀行に入社。俺は金融工学のプロフェッショナルとしてエリート街道を歩み始めた。じゃあどうしてホームレスなんかに？クビになったんだよ、2005年の初めにな。クビ？なんかやらかしたんですか？業務上横領、つまり会社の金をこっそり盗む犯罪だ。え、どうしてそんなこと？知らねえよ、だって俺は横領なんかしてねえんだからさ。は？どういうことですか？はめられたんだよ、会社にな。いきなり業務上横領の疑いをかけられて、懲戒免職ってやつだ。そんなバカな。まあ普通そう思うわな。俺も何かの間違いだと思ってた。だが現実は違った。俺が当時担当していたとある会社の口座にあった100万円がある日突然俺の個人口座に振り込まれていたんだ。それでクビですか？ああ、何を言っても無駄だった。銀行は俺を告訴しないことを条件に一方的に俺を懲戒免職処分とした。その後俺は真相を探った。それまでに貯めた金を使い方々手を尽くして調べ回った。でも結局分からずじまい。そのうち貯金も尽きて神室町で路上生活を始めたんだ。それでホームレスですか？金なんて簡単に増やせるって思ってたのにさ、元手と信用がなければ何にもできないんだよ。所詮俺は他人の金で遊んでいただけだったんだって、その時初めて分かったんだ。え、じゃあどうやって金貸しなんてやれるほどの大金手に入れたんですか？拾ったんだよ。は？だからさ、それからパーッとそれを拾ったのさ。いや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 、本当だって。知らない？ミレニアムタワーで爆発があってさ、そこから大量の札束が降ってきた事件。あ、知ってます。じゃあ秋山さんはその金を？そう、だいたい100万くらいだったから、死に物狂いで拾い集めたよ。この金さえあれば俺はもう一度人生をやり直せるってな。なんか運がいいんだか悪いんだか分かんねえ感じですね。まあな。だがその時の俺にとってその100万円は命と同じくらい大切な金だった。だがそんな大事な金をこともあろうに俺は盗まれちまったんだ。路上で寝ている隙にな。誰にですか？町のゴロツキさ。あの頃からこの町じゃホームレス狩りとか言って、路上で寝ているホームレスを襲うような遊びが流行っていたからな。待ってください、それじゃもしかしてその時に秋山さんを助けたのが？そう、新井さんだ。当時新井さんは金村工業に入ったばかりのチンピラだった。そのチンピラが俺から金を盗んだ連中から金を取り上げ、ホームレスの俺にわざわざ届けてくれたんだ。どうしてそんなこと？新井さんは涙を流して喜ぶ俺に言ったよ。俺がこの町を変えてみせますって。兄貴、俺はその時誓ったんだ。もし俺がこの100万円でのし上がれた時はこの人にかけてみようって。かける？ああ、この人なら神室町って猿山のボスになれるかもしれないって思ったんだ。神室町ってのは弱いやつから強いやつまでいろんな連中が集まってくる、いわば一つの群れみてえな場所だ。だが集まってくるやつらには一つだけ共通してることがある。何ですか？夢だよ。神室町に飛び込んだ人間は皆必ず夢を見てる。夢？いい女を抱きたい、金持ちになりたい、えばりたい、
どんなちんけなもんであっても、ここに集まる連中には皆それぞれの夢がある。だがその夢を叶えられる奴はごくわずかだ。そして人は夢を諦めない。生きてくのに必要なもんだからさ。わかるか？はい。みんな夢を見続けていたい。だからこそこの町では人に夢を見せられる人間が求められているんだ。それが荒井の兄貴だと。ああ、良くも悪くも人間ってのは強さに憧れる。荒井さんにはその絶対的な強さがある。俺はそう思ってんだ。ボスがいない猿山は機能しない。この町は今強いボス猿が必要なんだ。神室商店町は今までずっとそのボス猿を極道に求めてきた。だが桐生一馬というカリスマが去った今、ボス猿となれる人間はいない。機能しなくなった町から猿は去っていってしまう。強いボス猿を求めてな。なんか深い話っすね。まあちょっと回りくどい言い方だったが、要はそれくらい俺は荒井さんに賭けているってことだ。わかりました。俺、秋山さんの夢のためにも荒井の兄貴を必ず見つけます。このお金はありがたく使わせていただきます。おう、何かわかったら俺に連絡してくれ。はい。ただいま。あ、井戸さん。あ、どうもっす。もう。
to the beat of my heart. I just want to be with you. Thank you.
thinking about you. Listen to the beat of my heart. I just want to be with you.
Thank you.
参った参った。ちょっと花ちゃん大変だよ。花ちゃん、花ちゃん、しっかりしろ。社長、お帰りなさい。一体何があったんだ。それが。ああ、木戸さん、ごめんなさい。ちょっと買い物に行ってて。ああ、すいません。勝手にお邪魔してます。社長、今ちょっと取り立ての仕事に出かけちゃってて。あ、でもそんなに長くはかからないと思うから待っててください。あ、お茶出しますね。あ、お構いなく。どうしたんですか？何か忘れ物とか？いやー、ちょっと秋山さんに確認し忘れたことがあって、携帯にかけたんですけど繋がらなくて。
ああそうでしょう。社長いっつも寄り道して遊んでるのを邪魔されるのが嫌で携帯の電源切ってるんですよ。おかげで仕事が片付かない片付かない。秋山さんらしいですね。客さんって感じじゃないな。また降りない人たちだな。すみませんけど帰ってもらえます？社長も外出してますし、それでも用があるって言うんなら私が相手に。え、危ない。花ちゃん、花ちゃん、ラ
来いよ。
you
さてと、会長さん。待て。わかった。顧客名簿は返す。あれ？それはもらったものじゃなかったでしたっけ？返さなくても結構ですよ。あんたをぶちのめしてから勝手にもらっていきますから。すまん！この通りだ！勘弁してくれ！しょうがないね。それじゃあどうしてこんなことをしたのか全部話してもらいましょうか。